なんか最近洗濯物臭くない？フィルターも掃除してるのに。原因はここ、脱水カバーの裏、ホコリがぎっしり。奥まで分解してごっそり汚れを取り除きます。ここ市販の洗剤じゃ届かないんです。うわ、めっちゃ綺麗。これで匂いもすっきり。匂いの原因、もしかしたら同じかも。写真送るだけの無料診断。プロフィールからどうぞ。